はい、皆さんこんにちは、ショナタンです。今回はですね、じゃじゃん、こちらのワードローブを私最近ゲットいたしまして、こちらのワードローブを完成させていきたいなっていうふうに思ってます。まあ、私はお洋服がとてもたくさんあるんですけれども、今結構なんかいろんなところにこうタンスだったりとか置いていて、朝とかね大忙しなんですねそうだから、まあ、今回ちょっとこのワードローブを買いまして、このねハンガーラックにいろいろかけていこうかなって思います。今回の動画はこのワードローブを完成させるっていう動画ですよかったらぜひ最後までご覧ください。ではレッツゴー。はい、ということで早速やってきたなと思うんですけど、そう、まずもうねこれ出来上がってるんですよ。結構こんな感じで広いの、150センチの長さのものを買いました。そう、こんな感じで上のラックと下にもラックがあるので、ここにもう洋服をかけて収納していきたいなって思ってます。で、私ね、まあ今の収納をお見せすると、こっちにねこんな感じでタンスを2個同じの並べてるんですけど、このトップス類とかをこうやって畳んで入れると結構なんかシワが気になったり、着たいなって思った時に剥がしづらかったり、この辺特にこのなんかタンクトップだったりとか探しづらかったりするので、なんかもうハンガーラックにかけたいなーっていう風になんかなんとなく思ってたんですよね。そうで、まあここには T シャツ類だったりとか、こっちニットとかちょっと入ってたり、デニムとかもラックにかけれないやつを入れたりとかしていて、でまあニットはハンガーかけると伸びちゃうのでそれが怖いからタンスに入れとこうかなっていう風に思うんですけど、あっちにフーディーだったりスウェット類とかも置いてあって、なんかそこら辺とかもかけれたらいいなっていうのと、あとはまあ薄手のジャケットとかちょっと軽めなアウターら辺とかも、まあ、かけれるかな、どうだろう、こんだけ長いので多分いけると思うんですけど、まあ、かけたいなっていう風に思ってます。で今ねここに見えてると思うんですけど、この子たちめちゃくちゃもうガチな冬物のアウターたちなんですけど、これ結構ボリュームがあって、このラック今ねなんか2段になってて、結構これがねなんて言うんだろう、圧迫感がすごくて、2段になってるのですごいたくさん収納できるのはいいんですけど、圧迫感があってお部屋が狭く見えちゃうなっていうことで、できればこれをなくしたいかなっていう風に考えてます。なのでこのガチな冬物のアウターたちをもともとこの家についてる収納の中に、こういう扉の中に入れれるかな、どうだろうな、多分全部は入れれないと思うんですけど、まあ入れれたらベストかなっていう風に一応考えてて、買ったはいいもののどう収納しようかなってまだ悩んでるんですけど、まあそれもちょっと模索しながらやっていこうかなって思ってます。とりあえずまずは T シャツとかをハンガーにかけてこっちに移していこうかなって思うので、それをやっていきたいと思います。あ、ちなみにねこの棚はさすがに私一人で組み立てれなかったので配送の方にやってもらいました。よし、じゃあかけていくか。ちょっと先にこのタンクトップら辺、このタンクトップら辺をかけていこうかな。ワードローブ私作ったことなくて、どうやってやっていくのがいいんだろう。色で分けた方がいいのか、使いやすいようにタンクトップル系はこっちみたいな感じでやった方がいいのか、マジでいいか。とりあえずかけていこうか。ちょっと夢だったんですよね、こういうなんかワードローブみたいな見せる収納っていうか。これ150センチって何着かけれるんだろう、何着までかけていいんだろうっていうかちなみにまだちょっとハンガーはどうしようか決めてなくて、とりあえずはお家にあるものを使おうと思ってます。なんかお店みたいで楽しい職業体験だっけ、職場体験、職業体験か、なんか中学校の時にやりますよね多分。私まあその中学校の職業体験でアパレルを体験したんですよね。なんか地元のショッピングモール、ショッピングセンターみたいなのの中に入ってるお洋服屋さんで体験しました。畳み方とかも習ったけども忘れたな。結構いろいろやらせてもらった、なんかコーディネートとかも組ませてもらったりとか、マネキンに着てるやつとかやらせてもらったりして、めっちゃ楽しかったな。希望を出せるじゃないですか、職業体験何やりたいですかっていうか、なんだろう、これを希望するみたいな。
出せるんですけど、まあ、私もそのアパレル系っていうかショップ店員とかの体験をしたいみたいな感じで出して、そのお洋服屋さんで普通にこうファッションの可愛いお洋服とか売ってるお店で体験をねさせてもらったんですけど、同じ条件で友達もそのアパレル関係のファッション系の体験みたいな感じで希望を出したのに、その友達が仲良い子なんですけど、まさかの制服屋の体験に行くことになって、いや私やりたいのこういうことじゃないんだけどみたいな、めっちゃ嘆いてて、それも確かになんかショップ店員っていうかアパレル系のお店で体験したいっていうので、制服のお店もわかんなくもないけど、私がこう自分たちも行くような普段も着れるようなお洋服のお店で体験できたのに、その子は制服のお店っていうのですごい慣れてて、捉え方によっちゃそうだけどこういうことじゃないよねみたいなっていう思い出があります。難しいな職業体験、すでに溜まってきている。でもこのタンスが絶対に開くので、もう一個あの寝室に私タンス置いてるんですけど、それがね IKEA のやつで、前の家からずっと使ってるやつで、なんか結構壊れてるっていうか、なんかガタついてきてるんですよ。そうだからそれもちょっとそろそろ破棄しないとなと持っていたの でそこに今はデニムじゃないカーゴパンツとかそういう系を入れてたりするので、なんかそれをこっちの空いたパンツに入れ替えてとかやろうかなって思ってはいる。なんか足りるかな、古着屋さんみたいになりそうですね。めっちゃブワーってかかっててお宝探しみたいな。これ全部かけれるのかな。最近ねインテリアとかも結構探してるんですよ。ソファーだったりテーブルとかもちょっと買いたいなと思ってるんですけど、ずっとなかなかいいものが見つからなくて、でなんかソファー1個これどうかなみたいなやつあるんですけど、それがベージュ系なんですよね。ベージュ系ってやっぱ汚れるの早いですよね。私前の家でベージュ使ってたけどどうだったっけな。いやその時はまだなんかベージュだけど深めのベージュっていうか、あんまりこうホワイト入れはなかったから大丈夫だった気がするんですけど、やったなと思ってどうしようかなって悩んでるんです。聞いてください、今私これ張り切って撮り始めたんですけど、ハンガーが全然なかった思ったよりなかったんですよ。私こんだけしか持ってなかったっけ、まあ他に使っているのでそれなんですけど、こんだけしかなかったんだ。とりあえずじゃあなんかハンガーを使っているアウター系をかけちゃおうかな。先にアウターが上の方がいいのかな、どうなんだろう。ボリューム系が上の方がいいのか、下がいいかな。下床についちゃうんですよね。こんな感じで上か、やっぱりアウター系は T シャツ系が下。ハンガー買わないかな。ハンガーってどこのがいいんだろう。こんなにかけて大丈夫なのかな結構重たいと思うんですけど、こんなかけて大丈夫なのかな、まあ、とりあえず上はこんな感じかな。じゃじゃーん、すっきり。ちょっとまた続きはハンガーを買わないとできないので、ハンガーが用意できてから撮りたいと思いますということでデイワンでした。こんにちは、ということでデイ2でございます。こちらのニューワードローブやっていきますあ、そうだ、チャラーン、アマゾンさんでハンガーを頼みました。前回ね、そうハンガーが全然なくてこれ以上はできないということでデイ2に入りましたが、届きました。もう本当アマゾン様様、こんなに早く届くなんて嬉しい。ハンガーめちゃくちゃ種類あるじゃないですか。何がいいかなと思っていろいろ見てたんですけど、やっぱりなんかお洋服の型崩れとかっていうので考えると、ママハンガーっていう、このこれはまあママハンガーではないんですけど、ママハンガーですごい有名な形、この形がママハンガーっていうのかな、多分ブランド名な気がするんですけど、このね普通のハンガーとは違うアーチ状のハンガー
がやっぱりいいみたいな感じでネットを見る限り書いてあって、確かになんかこれとかこれキャミソールとかはすごい書きやすいんですけど、なんかこういった T シャツとかをこれにかけちゃうと、このへこみで T シャツの肩のところがキュッて跡がついちゃうんですよ。でそれがやっぱ肩崩れの原因になってあんまり良くなくて、そうだからやっぱこういうアーチ状のハンガーだったらちゃんとお洋服に沿ってくれるから肩崩れがしにくいみたいな。やっぱ Amazon とかで買うと結構大容量でお安く売ってたりとかするので、今度私はこれにしました。すごいスリムだしカーブがかってるから落ちるんじゃないと思うと思うんですけど、素材がねすごく工夫されていて落ちないようになってるんです。で私も今回これ初めて買ったのでまだわかんないんですけど、どれがなんかこういうやつとか絶対落ちやすいじゃないですか。でもこれかけて、あ、ちょっと待って、今の私が悪い。こうやってやってもスーってならない、落ちないっていうやつで、まあここにフックもついてるからここにかけてもいいみたいで、すごいいいなと思ってこれにしました。なのでこちらを使って今からかけていきたいと思います。ちなみに回転しないやつなのでもう固定でこの形状で置くことしかできないんですけど、でも私今回これただこうやって横にかけていくだけなので全然これでも OK、 OKOK っていう感じで、今日はワッフル T シャツを着ております。ワッフルちゃんと一緒に頑張ります。ちょっとハンガーね、そうなんですよ、多分 A 型だったり、私もちょっと気になるんですけど違うのが気持ち悪いっていう方いると思うんですけど、とりあえずちょっとこれでいかせてください。絶対気になりますよねこのハンガーの違い。これはちょっと後々考えるとして、もう今は何よりもただただ収納をしていく、やっていきます。ちょっと音楽でも聴きながらやりたいと思います。ちなみに私今回このハンガーはね100本買いました。100本で足りるかなっていうぐらいなんですけど、とりあえず100本買いました。I'm getting older, whatever, I really don't know if I'm better. It's winter, I cope with the weather. Keep saying I'll go, but I've never been busy, so growing my feathers. It's taking more than my effort, I think it's luck that I need. A decade of just up and coming and still haven't come to my senses of peak. Week after week, running off too little sleep and a stubborn belief that borders blind is keeping pace and working days with hopes the winds of fate will find us. I get mad at God, I なんか今撮ったらこんな繋がってきた。ということでキャミソール類は一旦終わりました。こんないっぱいあったんだなので T シャツ類をやっていきたいと思います。はい、ということで今こっちのタンスがね4段開きました。1日目に言っていた IKEA のタンスに入ってるボトムたちをこっちに移し替えようと思います。はい、今日はこれで終わりたいと思います。ちょっと今日の動画はDesperate urges surge up, make me research crypto. With leverage, might get wrecked at 30x and get rich quick though. I don't know, I'll work it out. Know the odds, they serve the house. Live my life when work allows. Got some drops and I'm thirsty now. And I know that it's love that I get that'll count when it's all. はい、ということでですね、今あちらの奥の部屋の収納の整理が、収納の整理やってんのかな、が、まあ、終わりました。ということで新しくなった衣装部屋とも行っちゃいましょう。衣装部屋お見せしたいと思います。じゃじゃーん、こんな感じになりました。まあ、私この部屋のビフォーを撮っていなかったので、あ、そうなんだって感じかもしれないんですけど、私的には結構がっつりもう衣装部屋みたいな感じになって、だいぶすっきり整理できたかなって思ってます。まあ、まずこのね新しく買ったこのワードローブがやっぱ一番主役かな。下にはタンクトップ類、 T シャツ類と、まああとは中擦れのトップス類をちょっとかけて、上はもうジャケット類、軽めのアウター類をかけました。こんな感じです。このね
ちょっとかさばるって言っていた2段のラックなんですけど、これ前も同じ、後ろと同じ高さにして、前にこのロング系のアウターをかけて取り出しやすいようにして、キャップがね、私めっちゃあるんですけど、収納がちょっとどうしようかなってまだ決めてないんですが、とりあえずなんかまあハンガーにこんな感じでめっちゃかけて、いました。で、後ろの方があの S 字フックをねかけて、ショルダー系のバッグとかってやっぱりこのショルダーの部分が収納難しくて、なんかドアのね取っ手にかけたりとかしてたんですけど前まで、まあ、でもこの後ろのところを S 字フックかけて、こんな感じでショルダー系のバッグを入れたら、この後ろもかさばることもないしいいかなと思って、とりあえずまあちょっとこんな感じでやってます。で、ここに鏡、全身鏡を持ってきて、どれにしようかなみたいな感じでできるかなと思います。そしてこっちのラックは、これは前からあったんですけど、結構なんかルックブックとか撮るときとかによく使っていた IKEA のラックで、こっちにはダウンをかけました。私ダウンだけでもこんなにあるんだと思って、こんな感じでまあダウン類をかけてます。そしてこちらにタンスが2個ボンボンってあって、ちょっと上の方ねまだ全然整理できてなくて、めちゃくちゃ汚い、あっちの辺とかめっちゃやばいんですけどこんな感じで2個並べてます。あ、で、そう、アクセサリー収納はね結構どこのですかって質問が来たりするんですけど、私これ Amazon でゲットしました。ここにリングとかピアス系入れてて、こっちにネックレスをかけれて、あとここら辺もなんかまあピアス類とかブレスレットとか時計とか入れたりしてます。こっちはもともと T シャツとか入ってたところで、寝室にあった IKEA のタンスの中に入ってたパンツ類を全部こっちに移動させてきました。ここも整理したてとは思えないほどパンパンだったりするんですけど、で、あとここら辺はミニスカ系なんですけど、もともとこっちの棚に入っていた、ここにあったミニスカとかスカート系を今向こうに移してて、まだここがちょっと汚いんですけど、ここはまあショートパンツ系ね。で、まあこれから多分、まあ、冬物とかトレーナーとかも増えていくかなと思うので、そしたらまあまたここら辺にも収納できるかなと思って、今はちょっと開けたりしてます。でも相変わらずここら辺はニット系。ちょっとさ、私のネイル、私今マニキュアなんですけど、赤系のマニキュアすると絶対こうやってつくんですよね。これなんで？どの赤いネイル使ってもなんかついちゃうんですよ、こうやって。だからところどころめっちゃ汚かったりするんですけど、除光液とかで消そうと思いますが、ここら辺はニット系が入ってますね。一応こっちがトップス系で、こっちがボトム系にしました。こんな感じで。で、まあ、こちらの一番下はデニムが入ってるんですけど、パンツ類が入りきらなかったやつがっていう感じです。はい、ということでこんな感じで完成いたしました。私の衣装部屋、新しい衣装部屋です。結構この部屋はなんかもうなーなーにしていて、まあ、いつか整理すればいいやって思っていたんですけど、やっと整理ができて結構私的には嬉しいです。本格的にっていうか、まあ割と衣装部屋としてここは使っていこうと思います。結構ね、あの統一感のない部屋だとは思うんですけれども、まあまたもっとやる気になって気になり始めたら、いろいろと揃えたりとかしていけたらなっていうふうにも思います。とりあえずまあこんな感じで完成。すごくあのすっきりして、これからまたお洋服ここでコーディネートも組みやすくなったかなとは思います。はい、というわけで最後まで見てくれてありがとうございました。よかったら高評価とチャンネル登録と通知ボタンもぜひ使ってみてください。ではバイバーイ。